今回よろしくお願いします。じゃあ、皆さん座ってください。はい、じゃあ、今日頂点まで最初に座って、座って、で、あの、大体みんな顎引いてるじゃないですか。はい、で、顎引いてて、引いてるんで、はい、で、こう、顎引いてるんで、顎の上から撮るじゃないですか。うんうんうん、で、この時に顔の線に、うんうん、この時大体こう、こうなってギューってこうしちゃうんで、うん、じゃなくて顔の線、頬骨、はいはい、ここに引っ掛けて、引っ掛けたら、これでだいぶ痛いんですけど、はい、これひねっちゃうと顎についてきちゃうんで、このまま下がるみたいですよね。はあはあはあ、これ入れて、大事作業だな。これはあのチョークで入った時もそうなんですけど、はあ、こうやってここの時にこのままこう下がってくるし、なるほどなるほど、普通にギュッと入ったらこのままこう引いちゃうんですよね。はい、その頬骨に引っ掛けてるやつは首が痛い、はい、首が決まってる、頸動脈じゃないよね。特に MMA とかだと MMA とかこう顎引いてるんで大体殴られたから、それをここでギュッてこう、うんうんうん、はい、なるほど、痛い。それは普通にバックポジションからでも全然使える、はい、でも僕技ですよね。よくこう顔を使ってるじゃないですか、ね、うん、ここで必ず顔をどこでも、前回でした、まあ、こう押さえる時でもやっぱ顔じゃないですか、うんうんうん、顔をこう前腕で押さえるっていうのは大事ですからね。こういうこと、まあ、チョークが決まんないってなった時にもこれでそっち、ここに近い、ここに近い、ここに近い、なんで後ろに下がってくる、そうなのね、こう入っちゃった時は、うん、入っちゃった時もそのまま下がれば、あ、たまに俺これ青くにやられる。できたら今のたくさんこう取った時にここでこうやって持っちゃう、ここ持っちゃって止まんないんで、俺みんなここ持っちゃうんだね、ここ持つと切れちゃうんですよ。ここがいい、ここがいい、ここ持つと、もうね、確かにコントロールが全然違う、結構この真似してやろうとするんですけど、うまくなんて、なんだろう、顎を持っていけないというか、顎を持っていけないのはとにかく一回ここで最初ここまで走らせる、あと、あの、まあ、やつさんたちはあの殴るっていう前提があるんで、殴って何て言ってみてもその辺に切って顔から滑らしてこうなったら必ず、そう、すごい。この時はなんかチョークってやっぱこうしっかり肘が開いてまっすぐになるようなって言うじゃないですか、はいはい、この時はあんまりそこまで持っていくイメージ、こう首を入れるとか顔をひねるって考えるのも、首っていう関節だと思ってた、首をひねってとも首が縛ってたのも一緒だ、はあはあはあ、相手が横向いてたら首決まるし、相手が前向いたらチョーク入るし、吉田の会で早くギブアップ取っちゃうみたいな。